天空にそびえ立つ万年雪の頂、標高5596メートル、中国雲南省玉龍雪山の姿です。云南这个风景啊，民族风情啊，特别吸引人，很好。美女也多啊，气候也好啊，风景也不错啊，吃的也很多啊，玩的也很多啊。25もの少数民族の文化と手つかずの大自然が残る雲南省は、今も昔も中国人にとって憧れの観光地、一度は行ってみたい桃源郷なのです。シーサンパンナを訪れた観光客が真っ先に向かうのがここ野蔵谷。その名の通り、周辺の山には野生の象が生息していて、象をテーマにしたアトラクションが人気なんです。観光客であふれる野蔵谷に続けとばかり、4年前、地元の観光会社が少数民族、ジノー族をテーマにした観光施設を作りました。人口わずか2万人、中国で最も数の少ない民族、ジノー族の暮らしや文化が体験できる観光施設です。お客さんが集まってきたのは演舞場です。ここの売りはジノー族の歌や踊りのショーなんです。楽屋で仲間に指示を出すこの男性、ショーに出演する舞踏団のリーダー、ジノー族の陳さんです。さあ、いよいよショーの始まり。ジノー族の祭りで叩かれるという太鼓踊りです。太鼓踊りが終わると、トウモロコシで作った酒を酌み交わし、互いをねぎらうのがジノー族の儀式。リーダーの陳さんも神に感謝を捧げ、一気に飲み干します。このジノー太鼓は私が最初に考えたのです。
太鼓自体は以前からあったのですが、ショーの形にすることは私が考えました。本来叩くのは年に2日だけですが、長老たちの許可を得て毎日お客さんの前で叩けるようになりました。団員は皆20歳前後の若者たち。1日4回のショーに出演し、1月4万円ほどの収入を得ています。好きな踊りでお金を稼げるのは彼らにとって幸せなこと。以前地農山には観光施設がなく、仕事はほとんどありませんでした。工場もなかったんですよ。団員の中には出稼ぎをやめてこの施設で働き始めた若者もいます。3年前まで湖北省のレストランでウェイターをしていた千さんもその一人です。小さい時から踊りが好きでした。ここでダンサーを募集しているのを知って来ることにしたんです。陳さんには目標がありました。まだ小さなこの舞踏団を大きくし、華やかなショーでもっともっと観客を増やそうというのです。団員を増やすしかない。しかしそこには少数民族であるがゆえの悩みがありました。地農山の夏、亜熱帯のシーサンパンナが雨季を迎えた8月のある日、舞踏団の団長チーさんは地農族の村に来ていました。訪ねたのはプーアル茶の加工工場。摘み取りが終わったばかりの茶葉が運び込まれて、かぐわしい香りを放っています。ゆずそうだね。陳さんがここに来た目的は他でもありません。新しい団員のスカウトのためです。地農族の踊りができる若者を探すうち、帰省中に実家の工場を手伝っているこの女の子の存在を聞いたのです。仕事の合間に話を聞くことにしました。陳さん、大きな夢を語る彼女に一緒に踊ろうとは言い出せませんでした。不能直接的来这边写出一摊，但是在思想上或者是在其他方面上能够用得到的话，就会尽量的支持与帮助。それでも諦めきれない様子の陳さん、気持ちわかりますよ。法律であれ踊りであれ、地農族の文化を引き継ぐのは人材です。怖いのは何も学ぼうとしない若者ですよ。舞踏団の一日は朝のトレーニングから始まります。普段は優しい兄貴分も練習となると途端に厳しい表情に。本間場所
まさに手取り足取りの熱血指導。団員の表情も真剣そのものです。团长对我们很好，我们挺细心的。工作上也很支持，对我们有很大的帮助。上班时候他是该严格的地方还是挺严格的，该管的地方还是管的还是严的，但是下班了都是像兄弟一样。兄弟のような絆で結ばれた武闘団でも、実は複雑な事情を抱えていました。地能族の踊りと言いながらメンバーが足りず、他の民族の若者たちも参加しています。しかも踊りの内容もショーアップのため、違う民族の要素を取り入れているのです。やむを得ないこととはいえ、地能族本来の踊りからかけ離れていくことに、これでいいのかと自問自答する陳さん。例えば踊りの動作で言うと、本来の地能族の太鼓踊りはこのショーほど野生的ではありませんでした。でも今の時代は見せることが大切なので、もっと多くの人に興味を持ってもらうために他の民族のいいところも取り入れたのです。実際人口の少ない地能族だけで団員の数を確保することはできません。ましてやもっと観客を引きつけるスケールの大きなショーを目指すとなると、陳さんは悩みながらもスカウトを続けることにしました。陳さんが新たに訪ねたのは別の少数民族アイニー族の村です。陳さん、強引に頼み込みました。人口わずか500人の小さな村で、出稼ぎに行かず村に残っている若者たちは果たして来てくれるのでしょうか。しばらくして3人の若者がやってきました。做一个表演，是我呢是那里那个艺术团团长啊，我姓陈，不难，什么民族都有啊，一个民族大团结嘛。然后呢，想把这个艺术团这扩大，就是把这个人就增加一些，最少达到60个演员。这样的话，我就需要差不多10多个演员啊，我就想。我觉得吧，这个年轻人应该还是出去闯闯，还是比较好的，见见世面吧，对外边的世界了解一下。行了，那这个你们自己考虑，可以的。待会儿的话，如果说去不去？気乗りしない様子の3人に、陳さんはなおも根気よく熱意を伝えます。喜欢跳舞吗？有这爱好吗？喜欢，也是不听那种。你们是跳爱尼族的还是什么的？跳那些汉族的。嗯。那两位有兴趣吗？就有没有啊？没兴趣。嗯。就不爱跳舞，是吧？不爱跳舞。このままでは引き下がれない陳さん。若い女の子がいるという噂に近くの農家を訪ねることにしました。
对，阿姑不要电话吗？没。我希望，我是弟弟就，没得弟弟就。哦，この人ですか。上次来接目的就是想招一些演员啊。同席したお父さんにも民族文化への熱い思いを語ります。喜欢这个吗？我喜欢。是，这个跳过没跳过这个不重要，对我来说我的要求只要你就爱好，有这个爱好，喜欢这行业，我主要想把我这个队伍扩大，哎呀，更好的把这我们这基诺的舞蹈、基诺组的这个大鼓啊各方面的展示更好一些。像我是太黑的。没有，很好很好，就要你这个效果。たとえ民族は違っても、踊りが好きなら一緒にやれる。陳さんの必死な思いは。彼女に通じたのでしょうか。如果说你愿意的话，你考虑一下，好吧？好的，我考虑一下。考虑一下，待会儿如果说可以的话。その帰り際、陳さんは無造作に置かれていた竹筒を見つけて手にしました。アイン族が新年の踊りに使うものだと知っていた陳さん、女の子に一緒に踊ろうと誘いました。でも恥ずかしがって尻込みする女の子。アイニー族なら誰でも知っているはずの伝統の踊りなのですが。那个忘记完了左右。想一部分出来。想不出来。随便比个简单动作也行。好，你告诉。人を探すのはやはり難しいですね。でも諦めません。これが私の仕事ですから。たくさんの少数民族を集めて一つの家族のようにしたいんですよ。陳さんのスカウトは続きます。11月、シーサンパンナ、ジノーさんの観光施設を再び訪れました。演舞場を覗いてみると、夏、陳さんがアイニー族の村でスカウトしたあの女の子が踊っているではありませんか。尻込みして決して踊ろうとしなかったあの恥ずかしがり屋の彼女が。ああ、天幕や舞台装置も見違えるほど新しくなりましたね。刚刚开始的时候是有点紧张嘛，但是现在嘛已经习惯了，来了两个多月了，也是没有什么的。我也是很喜欢跳舞，所以就有机会了，所以就我就过来这里。哎呀，这些方面没有想过，就是要好好的跳舞这样。楽屋を覗いてみました。彼女はもうすっかり仲間に。溶け込んだようです。新しく入ったメンバーは全部で8人。踊りが好きだ、お金を稼ぎたい、仲間が欲しい、目的は違っていてもそれぞれの夢を胸に若者たちは地能山に集まってきたのです。舞踏団の千さん、この日は休暇をもらってアイニー族の村に里帰りしました。久しぶりの我が家です。何はともあれ
母親のもとへ。二人とも照れくさいのか言葉少なですが、お母さんは千さんの一番の理解者なのです。我也是支持，但是他没有文化，他想出去闯也是。センさんは中学を卒業するとすぐにふるさとを離れ出稼ぎに出ました。その間自分は何ができるのかをずっと考え続けてきたといいます。そして出会ったのが次郎さんの舞踏団でした。想在外面，他有能力的话，想在外面发展。他自己喜欢跳舞嘛，他从小就是跳舞的。我的妈的嘛！哎，没说嘞，你把我们把这里的。嗯，我这我这嘛，哪里有跳不哪里呀嘛？嗯，没有。那不嘛，你这个不能说。오랜만에와今回里帰りできて嬉しかったです。久しぶりに家族と会えて賑やかで本当に楽しかったです。ずっと前から思っていましたが、踊りでたくさん稼いで家族の生活を良くしたいです。相信陈团长相信以后的前途吗？是怎么想的？相信陈団長を信じています。舞踏団では私を気にかけてくれるので、将来私が成長しても彼はきっと応援してくれると思います。彼を信頼していますし、とても感謝しています。団長の陳さんは民族の垣根を越えて舞踏団を大きくすることにずっと悩んできました。それを相談するためある人物を訪ねました。陳さんに次郎族の太鼓を教えた師匠です。他十六岁就开始跟我们学舞，他想嘛发扬光大我们民族他们那些嘛嘛东西，就嘛。陳さんはここに来るたび、舞踏団を複数の民族で構成していることが正しいのか、師匠に相談を持ちかけます。因为佤族的、傣族的、支那族的混合在一起，是去摸索的，摸索的。他向老师请教，有些不懂的东西向老师请教。我相信他，那我的学生呢，沉淀经越来越成熟，将来越来越成熟，对吧？肯定会越来越好，绝对是。新しい顔ぶれの入った舞踏団、団員たちを前に陳さんは改めて決意を語り、民族の垣根を越えて一つになろうと誓い合いました。さあ新しいスタートです。多くの若者をこの舞踏団に入れたいです。そして踊りや歌や風習など芸術文化の専門教育をしていきたいと思っています。次郎族のような人口の少ない民族はお年寄りがいなくなると文化を学ぶことができず、やがては消えていくでしょう。次郎族の太鼓踊りは少しずつ広げていきます。まずは国内、その後は全世界に向けて発信していきたいですね。